さあ今日なんですけれども、アメリカでですね1947年に初めて UFO が目撃された日ということで UFO 記念日となっているんだそうです。そこでちょっと聞きにくいお話ではあるんですけれども、できればですね教えてください。実は UFO を見たことあるよという方は小さく手を挙げて教えていただければと思います。話しにくい内容かと思うので嫌だなという方は送らなくて大丈夫ですよ。はい、ね、あんまり話しすぎると宇宙人に連れてかれちゃいそうですもんね。皆さんいかがですかね。あ、はい、上がりました本当ですか。どういかがですか。どれぐらい手が上がってますか。はい、小さくあります。あ、残念ながら経験なし。どうでしょうか。あります。全然ない。話したら、はい、でもこの番組内でとどめておきますので、はい、一応ねここのコミュニティ内でとどめましょう。実は私はちょっとねありますあります。 UFO というよりかはでもあんまり話すと怖いな。はい、ありますそういうなんか謎のねこういう人影を見たことがあるんですけれども、多分夢かもしれないです。私の夢の中の話かもしれないんですけれども、でもありますね。はっきり覚えてます。どんな形の本当にこういう形でして目がこうやってて嘘って思うかもしれないですけれども、それはそれでいいです。信じてくれた人だけでいいです。はい、いかがでしょうね。あ、そう言っちゃダメですよねターゲットにされちゃいますね。もし私が番組出なくなったらもう連れ去られたって思ってください、はい、その日が私のキャスター引退の日ですね地球人引退、そんなこと言わないでください。本当にダメです。私は地球に住み続けたいです。はい、いかがですか。信じるよ、まあね、そういう、こうテレビの特集などもねたまにありますよね。はい、私の話をするつもりはなかったんですけれどもね、皆さんいかがでしょうか。実はという方は私にこっそり教えていただきたいと思いますけれどもね。あんまりないですか。なんか私だけが話していて一人だけ、はい、誰もいない。5回ぐらい見た方いらっしゃいますね。結構仲良しなんですか。見やすいのかな。てかこの猫ちゃんも連れ去られそうじゃないですか。やめて。宇宙猫、なんか猫型の UFO だし可愛いですね。割といる気がします。あとあれですね、宇宙からやってくるんじゃなくって地底人っていう説もありますよね。知ってます。地面のこう中に世界が広がってるんですよ。そうで、そこから実はこうピューンって上がってきて空を飛んでるように見えるけど、実は地底人っていう説もありますよねどうしよう、ちゃんとなんかオカルティな番組になっちゃう。はい、お天気番組ですのでね、あんまり言いませんけれども、実はそういう説もあったりしませんか。信じるか信じないかはあなた次第です。はい、朝からねこんなお話もしすぎるの良くないので、ここら辺に留めておきましょうか。今日はね宇宙にいらっしゃる宇宙人もちょっとこう暑さを感じるような一日になっていきそうですね。はい、熱中症情報を見ていきましょうか。変な顔映っちゃった。これ弾丸の跡じゃないですか。あ、違う、面白いですね